イオンモールにご来店いただきまして誠にありがとうございます。ご来店中のお客様に営業時間のご案内を申し上げます。誠に勝手ながらイオンモール専門店会はまもなく本日の営業を終了させていただきます。またのご来店を心よりお待ちいたしております。な
一部の店舗は引き続き営業停止しておりますので、どうぞご利用ください。